ブシディア城へ入る準備は終わったのか。うむ、それでは戦いの鐘を鳴らすか。これをくぐり抜けて会いに来いって言いたいのかな。だろうな。プン、ラフ国のメンバーがいるんだ。そう簡単に救出に乗り込ませちゃくれないさ。いい度胸してるじゃん。 Brav des Mons tut steht die ganze Zeit schön brav geworden。 ええ、むしろボス戦前のウォーミングアップみたいなものだわ。こんなの、こんなの、今までの冒険に比べたら怖くありません。うん、怖くないよ。だって私たち今最強の軍団だね。怖がるべきなのはあっちの方だよ。ボッ、アスナ、掛け声お願い。ええ、セルカちゃんとサライちゃんを返してもらわなきゃ。リアルワールド騎士団、戦闘用意、構え。対戦に続き、ここでもお前と肩を並べるとはな。数年前には予想もできなかったことだ。何を笑っている。そんな状況か。笑みも出るだろう。敵ではあったが、好敵手と認めた相手と共闘できるんだ。なんかベルクール、こんなこと言っても信じられんだろうがな。シャスター、背中は任せろ。それはこちらのセリフだ。ベルクーリ神聖子孫はお前ほどではないが、人界最強の騎士であるお前と暗黒界最強の騎士である俺が組めば資格はない。暗黒海軍、戦闘用意、武器構え。人界軍、総員抜刀、時の声を上げろ。奪われた城と少女たちを取り戻せ。全軍出撃。Come on.
今なら城の中へ入れる。行こう。セルコ。喋っちゃダメ、サライ。もうすぐ治療が終わるから。目が痛いでしょ。ごめんね、ごめんね。えぐれてないよ。頑張ってしようとしたけど、違って、お兄ちゃんが途中で飽きてよかった。あのお兄ちゃんはね、言うこと聞かないときっともっとひどいことしたと思う。サライはセルカに直してもらえるって分かってたから、だからできたの。大丈夫だよ。大丈夫じゃない。サライは孤児院でいじめられてるとは聞いていたけど、思ったより深刻な状態だったんだ。痛いのが過ぎ去っていくまでただ待つしかない日々を過ごしてたんだ。私が絶対この小さな友達を救わなきゃ。サライ、ここがどこだかわからないけれど、傷の治療ができたら脱出できるか試してみましょう。できるの？でも勝手なことしたらもっとひどいことされるかも。そんなことはさせない。それに私がサライを守るわ。あの男の人たちは私のことをちょっと神聖術が使えるくらいの子供だと。私は聖号騎士アリス・ツーベルクの妹、そして今は最高司祭代理カーディナル様のお付き。こんなところで泣いて助けを待つだけの女の子ではいけないの。ふさわしい舞台を用意してもらったと言っていた。となり、
das Kraft. Der Ole Gegner, ここで負けるわけにはいかない。Hey, sind wahrscheinlich das sind drei Motor oder so. Irgendwo ist sicher noch einer von dir. Wo waren wir schon? Oder Kisten, denke ich, das ist die Mission. Come on!
War glaube ich der letzte, was da gestanden ist. Im so Tor. その二人が意図的に分断されたのか。私たちもここをどうやったら出られるんだろう。できるものなさそうね。とりあえず鬼が出るか蛇が出るか。やっぱりこういう仕掛けなわけ。倒したらどうだろう。どちらにせよ僕らの選択肢は一つだけ。うまくいったようだな。ガブリエル、どういうつもり。一人一人殺していくのが趣味ってわけ。嫌いではないな。それは君も同じでは。
何を。Your soul will be so sweet.我々は初対面ではない。それを知らせたくてね。ガンゲールオンラインのバレット・オブ・バレッツ。君とはそこで戦っている。名前はシノンだったかな。お前はサトライさん。ああ、思い出してくれたか。対戦では君と話す時間が取れなかった。私が君を負かした男だと。あんた、意外に早かったな。心配しなくてもお仲間のところへはすぐ戻れる。意味が分からないわ。何がしたいのよ。私を脅したつもり。悪いが、こちらにもプランがある。君たちはゲスト、食べる前に調理をしたかっただけだ。君も獲物を撃つ前に恐怖を煽り翻弄するだろう。は？希望を奪い、痛めつけ、支配する。スコープの先に見える最後の表情を見た時、全てを掌握した全能感に包まれてこう思う。ああ、またなぶり殺してみたいと。ここでの殺しはどうだろうかと、子供を使って何度か実験を繰り返したが、やはり磨かれた魂でないとこの上は満たされないと実感した。こんなチャンスは二度とない。あらゆる困難を乗り越え、私の元へ来てほしい。死の君を最高の状態で殺してみたい。シノン、大丈夫か。よかった。ドロシーさんも消えちゃったの。一緒じゃなかったんだね。それが、ガブリエルは俺たちと同じ。ええ、おそらくどこかの国の特殊部隊の隊員だと思う。だとしたら、リアルワールドで私たちを襲ってきた奴らの手際な。あの近接格闘を仕掛けられた。一緒にいるところを見ると、プーも同じ部隊と考えていいんだよな。組んじゃいけない奴らが組んでるわけか。ええ、 GGO の大会覇者と殺人ギルド、ラフィン、最悪な組み合わせよ。私はガブリエルの方が怖い。確定じゃないけど、ここ最近の子供の誘拐事件も。人を殺すことにこだわりがある。殺人を繰り返してたみたい。殺人者の哲学ってやつなのかしら。キリト、気をつけて。私はちょっかいをかけられただけ。理解しがたい殺人鬼か。人が裏切られる様や争い合う様を見て喜ぶプーとは、プーはあくまで家庭を楽しむレッドプレイヤー。ガブリエル、サトライザーは死という結果を味わうために殺す。わかった。これ以上ないくらい警戒していくよ。でも俺よりもドロシーだ。シノンが、わけがドロシーも同じ状況なはずだ。何もされてないといいが。セル、
Seelenopfer.